はい、どうもこんにちは、キです。今回もね、リバティシティストーリーズやっていきたいと思います。で、今回もね、葛西敏子さんのミッションからいきましょうか。はい。まあ、このゲームでは敏子、葛西と言われてますけど、葛西敏子って普通に日本人でおりそうですよね。キャッシュクラッシュ。ミスタートニー。血管を浮かせて怒っていたわ。やばいやばい。主人も手下たちも。自分のバカさを棚に上げて、次は何がお望みだ。カジノね、大量の現金が動きます。そのお金を全て燃やしてほしい。マジで俺なら金の使い道を考えるがね、お金が燃えるのを見せつけることに意味がある。エグい女やな、ほんまに。敏子さん、もう動き始めてる。今頃カジノ出たはず。時間がありません。トニーも急いで行ったな。ビッグショットカジノ。え、こんな名前あったっけ。カジノなのはもともとね、そうやったはずですけど。すげえ、現金輸送車が3台並んでるぞ。現金輸送車を全て破壊しろ。1台たりとも目的地に到着させるな。こ、マジか。ちょ待てよ、何にも、ちょっと車とかないけど、バイクが一番ありがたいけどな。あ、 PCJ の兄貴。ちょ待て、アクセルボタン間違えてまう。今 GTA4 もやってるんでね、なんか滑り具合も全然違うからな、車の。 OK、 でこれでドライブバイで、あ、なんや、じゃあこれでさ、こう 前からさ、こうしてさ、え、え、何してる、え、ああ、オッケーオッケー。めっちゃ強いやん。耐臭ちゃうわ。耐臭強かったらやばい。あの、耐久か。あ、爆破するまでが結構時間かかるタイプね。嘘やろ、マジか。うわ、最悪や。ちょっともう一回やり直しましょうか。よし、今度こそね、ちょっとこういう風に間を空けてやっていけば、ちょっとあんないけば連発で倒せるんじゃないか。警察邪魔やな。 OK、 いきます。おいで、おい、あ、くそ、向こう側行きやがった。なかなかやるな。ちょっと待って、ちょ、うん、やめて。あいつ賢いな、曲がりやがったぞ。ちょ、邪魔、警察マジで。普通に GTA4 よりこのリバティシティストーリーズのやつの方が鬱陶しい、パトカーが。 OK、 これでドライブバイで行くか。うわ、くそ、この一般車がやばい。警察も来てる。うわ、ちょっと待って、耐久高ない、マジで。あ、いけた。 OKOKOK。 なんか燃えてるのかどうかが分からんのよな、火がつけへんから分かりにくかったけど、いけましたね、なんとか。 OK、 じゃあこのまままた DL のミッション行きましょうか。よし、じゃあドナルドのとこまでスキップしましょうかね。よーし、着きましたね、 DL のとこね。今回はどんなミッションやろう。結構はちゃめちゃやからな、ドナルドのミッションもね。またか、モルグパーティーリザレクション。そん、いらんな、復活だ。不死鳥のごとく、また人肉食べようとしてるやん。私はまた大金持ちだ。パンランティックから絞れるだけ金を絞り取ってやる。やったよ、トニー。特別ゲストを呼んで厳かな晩餐会を開こうじゃないか。もうなんか嫌な予感すんな。移動手段が必要だ。 OK、 じゃあこのパトカーで足を用意しろ。もう、え、遺体を探せ。ほら、また
痛い食べようとしとるこいつ。え、ちょっと待って、どこ？あ、ウィチタガーデンとあれね、ストーントンとね。やばいぞ、めちゃめちゃ距離離れと。これはちょっとじゃあウィチタガーデンの方から先に行きましょうかね。あれかな、また霊柩車襲わせんのかな、この気が狂ったミッションね。もう俺こんな晩餐会トニーもう参加したくないやろな、さすがに。でこれまた手配度つきそうな予感すんな。あれでしょ、多分霊柩車襲った瞬間なんかなると思うんですよね。そんな平和に遺体を連れ去るだけで終わるようなミッションじゃないと思うんでね。これほんまに GTA4 をプレイしてここ戻ってきたら全然違うもんな、あれが、操作が、車の滑り具合とかね。これどうしよう、このまま止まってくれるかな、これで。あ、止まってくれた、オッケー。でこれをオッケー、こう下ろして、ドナリド、エイブリー、え、エイブリー、あ、エイブリーの死体なんや、マジで。ちょっと待って、ちょっと見れるかな、エイブリーの死体。ちょっと待てよ、このまま、あ、死体袋に入ってるから見られへんのか、なるほどね、オッケーオッケー、それは残念だ。エイブリーの自家用ジェットまで連れてってくれ。あ、あ、乗ったか、マジで。え、ほんでさ、なんかもう1体分ぐらい死体なかったなんかドナルド後ろの方乗ってるやんか。なんかストーントン島に行かなあかんやつはあれ何、なんかどっちかの救急車に乗ってるっていうことかな、エイブリーが。で今回運よくエイブリーのやつを一発で見つけれたみたいな、そういうことかな、ちゃうかな。いやでも制限時間が24時って言うてるからなんか嫌な予感すんな。あとだから7分半ぐらいあるってことやからだいぶ余裕があるよな、このエイブリーの死体回収するだけやったら。だからめちゃくちゃなんか嫌な予感がする、ストーントン島に行けみたいなこと言われそうな気もすんな。でこいつあれよな、自分の師匠を殺して食べようとしてるってことやろ、ほんまにすごいな。もうなんか変人というかね、なるほど、もう変人とか変態とかいうあれを超えてるというかね、サイコパスの一言では済ませれないぐらいの気違いやな。よし、もうすぐでエイブリーの自家用ジェットが、お、これか、え、これってさ乗れる？乗られへんか？セキュリティに見つからないようネットバーナーの死体を運び出せ、もうすぐ解剖が始まる。うわこいつネットバーナーの死体も空気や。 OK、 え、これさ乗られへん、これそういう感じないか、あー乗られへんか、さすがに。 OKOK、 じゃあちょっとネットバーナーの方急ぎましょうかね、結構やばいぞ、解剖が始まる前にか。ってことはあれか、内臓もしっかり食べたいっていうことやな、 DL はね。さすがよ、うわっ、 OKOK、 じゃあネットバーナーちゃんのとこ行きましょうか。なんか今思ったんですけど、この GTA3 と違ってこの可動橋のあれが上がるのが結構スパンが長くなってる気がしますね、リバティシティストーリーズは。なんか GTA3 やったらあそこねすぐ降りてまたすぐ上がってみたいな感じなんでね、なかなか渡れないんですけど
よね。なんかストーントン島とこのあれね、ウィチタガーデンのとこ、なんてショアサイドベールや。そうそう、なかなか渡れなかった。うわ、警察おる、捜査しとる、思いっきり。え、なんか FBI っぽいやつもおらん、気のせい。うおい、あ、星2か。オッケーオッケー、ネットを空港に運べと。オッケーオッケー、思いっきり棺桶入ってんな、ネット。すごいよな、もう DL が。なんかさ、食べようと、そんな、まずそういう概念がないけど、食品にもし例えるとするならば、もうとっくに賞味期限切れてそうな感じするけどな、この両方ね、ネットバーナーとエイブリー・キャリントン、とっくにまずそうやけどな、食べるにしても。そんな冷凍保存とか冷蔵保存されてるわけじゃないやろうし、でもどうなんやろ。なんかやっぱアメリカは埋葬が主流やから、こんなんガンガンに腐らせんのかな、棺桶の中に入れて。そこら辺の事情は分からんけど。うわ、こっちから来てる、危ない危ない。この辺の仕様はあれか、 GTA3 と変わらんな。空港側からもパトカーが出動するっていうね。うわ、おるおるおる、急げ、急いで死体をドナルドの口まで運ぶぞ。急げ、空港のガードマン、格納庫、24時に閉めるって書いてあった。オッケーオッケー、危なかった。よし、オッケー。でんでんでん、あのプライベートジェット乗りたかったな。もうドナルド中でウハウハやのやろうな。お、電話誰や。お、ドナルド、例の計画を進めるには我々はその、表現が難しいが、掃除フォートストートンの土地を、要するに俺にやれってこと。確かに君にはかなわないな。エイトボールにやってくれ。お、必要なものを揃えてくれる。エイトボールや、来た。うわ、懐かしいな、エイトボール、いいね。いや、ここでエイトボールに会えるとは思わなかったですね。ここでね、つながりがあると。あ、なるほど、ここで初めてあれか、縁ができるってことか。GTA3 やとね、なんか序盤でそのエイトボールとあのレオーネが結構知り合いみたいな感じやったような気するんですけど、ここでつながったんか。なるほどね。じゃあもうね、このままね、エイトボール会いに行きましょうかね。楽しみやな。もうあれかな、この頃からエイトボールは手怪我してんのかな。 GTA3 やとね、もう両手怪我してなかなか自由な行動ができなさそうやったんですけど、もうこん時からなんかな。それともそれに至る経緯を見ることができるのか。よし、行きましょうか。ノーマニーモープロブレムズ。機材が必要だってな。ああ、話は聞いてる、だがまずは金だ。おっ、ひとまずお前が建て替えると言ってたぜ。マジか。その機材ってのは、せかすなよ、組み立てに時間がかかるんだ。また連絡する。あれやん、両腕普通に使えてるやん。準備ができたらエイトボールから連絡が入ると。あ、そういう感じ。だからちょっと待たなあかんのか。はあ、なるほど。でまあ、エイトボールは普通に爆弾屋さんとして使えるんで、今作では使ったことないんですけど、車にね、爆弾を仕掛けれるという感じですね。どっからやろ、こっからか。はあ、あ、1回だけあったっけ、ミッションで。今作も一応あれやな、エイトボール腕は何ともないみたいですね、この時点では。じゃあ何か起きるんでしょうね、これから。
ちょっと見てみたいわ、何が起きるのかね。よし、じゃあ今回はこれまでにしましょうかね。ピッ、こんな感じですね。8ボールで爆弾を仕掛けるとこのようになんか車爆弾みたいなのをね作ってくれると。よし、じゃあ次もトシコ火災、てかトシコさんしかないんか今んとこ。なんかおじいちゃんもねすぐ終わったんでね。そうやな、じゃあ次もトシコさんからやっていきたいと思います。それではまた皆さん次の動画でお会いしましょう。バイバイ。Blurry vision, I fall into a trap that I made by myself.